清水で清水で解散。ちょっと寂しない？ただ清水に来ただけじゃん。すっごい朝から太鼓叩くじゃん。今日よろしくお願いします。よろしくお願いします。フルメッシュ。よろしくお願いします。フルメッシュ。フルメッシュ。フルメッシュ。違う、朝ここで転びそうなんてさ。社長ですか？うん。ジムにいた間違えてる。石の中走ってきちゃってさ。本当ですか？本当。ありがとうございます。よろしくお願いします。熊本のストープランドどうでした？最高です。あ、最高。名古屋とは違って熊本スタイルっ熊本スタイルでていうのがあるんですよね。ノースキン、ノーライフ。ノースキンノーライフ。寝待ちみたいな格好寝て起きましたみたいな格好はないです。はい。でもあの格好は今日正解になるんですよ。めちゃめちゃ腹減ったんですけど。なんか食ってこい。コロッケなんか。時間ないですよ。これ8時半しか。 8時半です。今日決まってますね。決まってますね。今日。さっき事故ってました。あ、事故です。あれ、グローブなし？あ、入り口で動画撮ってきます。
なんで危ない？
顔がマジだ。ああいう時こそなんか余裕を持って。20代やったら怒る。みんな入れそう。村山君、今日楽しいですか？ジムニーとどっちが楽しいですか？楽しいですか今日？本当楽しんどる？ね。19、20、うん。缶詰が。おお、すごいね。これ何これ？これにしましょう。これ何これ？食べ放題。多分7キロ60分でこれえ？ここ割に有名な人。あ、こっち。地名でお待ちます。何様いらっしゃいます。アジフライなんていい。アジフライでしょ。はい、姉妹。これなんかあるんですか？このキャラクターが。いきますよ。記念撮影。はい。はい。あ、いいっすね。あ、いいですね。届かないんですか？あ、本当ですか？あ、取れますよ。まあ、今から始まるね。何のキャラクターですか？からの下りからね。何のキャラクターですか？あ、これはなんか静岡の。あれ？今おかしいな現象が起きたな。はい。あ、マグマグだね。いいね。いいね。もうちょっと。こいつはなんでこいつはなったんだろう。こいつはさっきなったんだ。お化けだ。呪われてるんだ。今日なんかあるな。衝動書いてたなんかある。俺なんか僕の方に。はあ。そんなないでしょ。あ。220キロぐらい。そんな走った？まだ200キロ行ってねえんじゃないの？いや行ってますよ。そう。
酒多いですね。それカットつけとカメラ回った瞬間からえじゃあエンブレムとバッテリー待っていいですよ。思い出したら LINE しといてもらっていいですか。自分は認知症なんで。すごい楽しかったです。楽しかった。ありがとうございます。ありがとうございます。眠いしは眠い。親子で親子でアイスクリーム買ったえ悪口言うた悪いそんなことない全然オートバイ全然じゃあとりあえずさちょっと乗ってみたいと思うよね。単位どんな感じかなみたいな。俺楽しいですね。寝れんすね。今からみんなで昭和どうする？煽り運転とかやめた方がいいよ。煽りだもん。壊れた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 。折れた。全損だわ。全損だわ。全損。治らない。治らん。全損だわ。軽ゼロまた買わない。あ、どうしよう。あれと交換してください。あいつはあかん。あれも全損だ。みんな全損だ。割れてます？ん？その爪が折れちゃってんだよ。前列座ってもらって、ちょっとこういう感じの運行座りでもいいし、ダッチのでもいいよ。はい、めぐちゃん前来て、前。はい、前来て。はい、行くよ。はい、笑って。はい、あ、じゃあ、ちょっと、このサングラス、前来て。いきますよ。はい、チーズ。オッケー、もう一枚、もう一枚、もう一枚、こっち。はい、笑って、はい、笑って、笑って、笑って、はい、チーズ。ちょっと自分撮らせて。今入ってみたい。チェックした。何そこいいの？どうなの？はい。どうしたんだ？どうしたんだ？だいぶどうだ？はい、じゃあ、行きますか。あ、それにちょっと挨拶してますね。はい。皆さんどうも、今日お疲れ様でした。ありがとうございました。はい、じゃあ、皆さんどうもお疲れ様でした。天気もよく、なんかペースも良くて、今日最高な日だったね。成長の吉光先輩がスーパー晴れ男なんで、そうですね、心配そうとして良くなって最高の一日だったと思います。また今年はこれで終わりですけど、来年またやりますんで、その時はよろしくお願いします。ありがとうございます。あとはちょっとお互いの挨拶でよろしくお願いします。誰かまたお願いするかもしれない。そうですよね。ありがとうございました。
最後の全国参りましょう。お疲れ様です。よし。お疲れ、それでね。よし。でもあれまだ買ってないの。なんか変なの。じゃああれ買ってからまた連絡するわ。何もやっとらん。何もやっとらん。あ、正月だけ。そういうことおい、出てるよ。これ。行きますか。じゃあ、久保さん、帰るよ。うん。